今、将棋というのはどれぐらいテレビ視聴者に興味を持たれているのか。藤井聡太の出現で、将棋バブルが確かに起こっているが、名人戦などの中継はテレビから消えて久しく、人が見るのは、藤井聡太くんがまたタイトル取りました、というニュースと、藤井聡太くんが選んだおやつが大人気、とかの勝負おやつ方面ぐらいじゃないのか。もっといろいろな棋士や将棋を楽しむ人が増えてほしい、と NHK がコツコツと10年以上続けているのが、将棋フォーカスです。棋士の魅力や将棋の面白さを紹介してくれます。中のワンコーナーに、将棋講座というのがあって、番組内でプロ棋士がアマチュア向けに将棋を教えてくれる、将棋フォーカスがみつるを辞して、試験です。4月から講師として起用したのが豊島将之九段である。数多くの棋士が講師を務めてきたが、就任時に竜王名人経験者は手島さんだけ。すごい先生だ。そして将棋が強いだけでなく地味で真面目で礼儀正しく物静かな青年。そこに豊島将之の初段を目指す。隙がない将棋と銘打たれては、学校の真面目教師による真面目授業で生徒はほぼ寝ます、みたいなものになるのでは。しかし NHK は、豊島先生をお迎えするにあたってそんな失礼な事態にはさせません、とばかりに工夫を凝らしてきた。NBA ファンであるという手島先生のために、バスケットボールのユニフォーム的なカジュアルウェアと、パーフェクトな一手を紹介するときに、両手で P の字を作ってパーフェクトゲームという決めアクションを用意してきた。豊島九段のあだ名が、豊 P、だから P。さらに、ヘアメイクはいつも前髪をサラサラと垂らしている手島先生なのに、ここでは分けて固めてセットしたような髪型で固定している。とにかく、いつもとは違う手島先生だ。目を覚ませと言われているようだ。確かに毎回、バスケ風衣装で、手で P マークを作って、やや固めの表情で、パーフェクト、ゲーム、と言ってらっしゃるのを見るたびに、うわ、と、手島先生がこんなことを、と動揺する。慣れない?講師としては、初段を目指すアマチュアが時についていけないような高度な一手を矜持。さらにその後どう進めればいいのかを聞き手の山口恵理子女流二段に突っ込まれると、自力で考えていただいて、とニコニコしながら突き放すという、なかなか、ゲゲのことはよくわからない天井人、のような講師ぶりで、手島ファンとしてはゾクゾクするほど最高であるが、さて、藤井聡太&おやつで将棋に興味を持った人はこれを見て将棋にさらにのめり込んでくれるであろうか。私はもう夢中であるが、